驚きの演技でしたね、はい、やっぱりフィギュアはいいよね。この90秒で人生が劇的に美味しくなる。人生が美味しくなる、そんなわけないでしょ。土井先生、はい、お願いします。あ、お願いします、はい、今日は、塩むすびということなんですよ。塩むすび地味。そしたらね、とにかくおむすびをしようと思ったら手をきれいにすることなんですよ。なるほど、そこからほら、ご飯炊き上がってる。そしたらね、こういう風に取り上げては、はい、キュッと握って転がしていく。へえ、ね、はい、さあ、手塩をつけて熱々をこうして握るということが大事なのだと。握った時に塩の壁ができるわけでしょ。そうすると中に水分をふっくらと残しながら雑菌が外から入ってこない。必要最小限のことをして出来上がったおむすびってなんかええなと思うんですよ、はい、姿形を気にするよりも美味しかったらそれでいいわけ。ご飯だけでみんなを幸せにする力があるということなんですよ、はい、食べ合ったら全然違うからもうびっくりしますよ。ほんまに？ほんまですよ。炊けた。やってみようかな。ほいっ、象印。華麗な滑りでした。この90秒で人生が劇的に美味しくなる。土井先生、よろしくお願いします。また出た。お願いします、はい、おにぎりの人。まあ美味しいご飯が炊き上がってます。これをね、どなして食べようかということなんですよ。ここにね、いろんなおかずが並んでるわけです。自分は何が好きなんですか。みんなに驚かれるものがあって、バターです。ほう、ご飯にバター。ご飯にバター。意外とね、若い方でそういう自由な発想できるいうことが少なくって、石頭な人が多いんですよ、はい、すいません、ちょっとやってみようか。あ、はい、ね、ちょうど炊き上がってんね今。合うかな。予想はな、美味しそうです、はい、熱々やで。これバターのせたら美味しそうやわ。お醤油を少し、こういうのは遠慮すると美味しくないんですよ。はい、何にもなくても冷蔵庫開けてみて、その中にバターがあったらちょっとのしてみたらどうですか。うん、いける。まあ何料理でもよろしいやん。もう全部ご飯が引き受けてくれる。ご飯いうのはもう本当に懐が深い、うん、そういう人間ならんとあかんで、それが目標です、はい、皆さんもご飯のような人間になってください。聞いてはります？なぜだろう、まだ食べれちゃう。